ニーポイントに到着したレイナは何度もルアーを投げ込む。今度こそ釣れるのか。穴は出来やんじゃないですか。おお、飛んだ飛んだ飛んだ。なんか今までで一番飛んだような気がするルアーは何とか飛ぶようになったものの、全く当たりのないレイナ。いやー、釣りたい。はい、レイナの祈り届かず、一匹も釣ることができず、バスフィッシング終了。すごい残念。落ち込むレイナ。しかし船長。はい、私船長このボートの船長です。ですね、船長です。おー、いや、笑顔が戻ってきましたね。はい、この後レイナは買ったばかりのウェットスーツに着替え、バナナボートを体験。さらにこの後マリンジェットに乗って山中湖狭しと大爆走。スポーツにハマるレイナ。そして今日の本題、ウェイクボードにチャレンジ。はい、じゃあ今回私にウェイクボードを教えてくれる高村先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。先生、うん、初めてなんですけれども、はい、大丈夫ですかね。余裕です。余裕ですか、はい、ケイン小杉を抜きましょう。越します。はい、じゃあ目標目標、うん、ケイン小杉がライバルだまずは先生のデモンストレーションから。これは私いや、見てていいのか見ちゃいけないのかちょっと見てはい、お願いします。今から行う先生のお手本が今回のレイナへの課題となります。今日はあのぐらい頑張ってください。そうそうそう軽くあのぐらいやってください。はい、絶対無理です。もっとこう無理ですとレイナの泣きが入ったため、どこまでできるか、まずは練習を見てから今日の課題を決めることに。怖いよ。これはですね、ボートに陸に戻り、まずは水中での体勢についての講習からスタート。引っ張っていってもらうように、左側の間に入れてると、そうです、ね、左に向いてくれる。そう、自然に左にこう、左側のボードの先がボートの方に向いてってくれるんですね。あ、素晴らしいシステムです。そうですかね。ります。そうするとボード、そして立ち上がる動きとターンのやり方を教わるレイナー。よく滑りましょうね。はい、じゃあ、そろそろ行きますけれども、はい、早っよ。お邪魔します。さあ、じゃあ行きましょう。いざ出航。ドキドキしてきた。ケイン小杉を抜けなかったら女で一番になりたい。うん、行けますよ。芸能界一を目指しましょう。頑張ります。大きく深呼吸してくださいね。気合いを。あの山中湖は1000メートル近くありますので、海抜空気が薄いので、うん、いつもより多めに深呼吸。空気が薄いんですか。薄いんです。さあ、じゃあやっていきましょうか。いよいよ来ました。うん、一番のメインですよ、メイン。よっしゃよっしゃ、頑張ってください。どうすればいいんですか。もうそのまま。行きますよ。はい。え？行きますよ。あ、はい、頑張って。はい、行ってらっしゃい。さあ、
前に突き出して。いよいよ実習スタート。レイナは一体何回で立ち上がることができるのか。そうそう、オッケー、そのまま動かない。ゴーゴー。チン。バツ。大丈夫？水が。オッケー、レイラちゃんバッチリ。もういけるよ。もう立てる立てる。先生に優しく励まされ2回目のチャレンジ。ケイン小杉に並ぶことができるのか。あー、惜しい。小杉に負けた。芸能人ナンバーワンの座は一瞬にしてなくなったものの、レイナは諦めずに何度もチャレンジ。もっともっと。しかしなかなか立ち上がることができない。前だよ。そして数えること5回目。やりました。レイナ5回目にしてついにボードの上に。初めて立ったのに片手で手を振る余裕のレイナ。嬉しい。面白いでしょ。面白いっすよ。面白い。すごいすごい。芸能人ナンバーワン。なってない。もうね、一回できればもう体が滑る感覚覚えてるから。先生の言う通り、この後レイナはいとも簡単に立ち上がり練習を続ける。おお、すごい動いてる。飲み込みが早い。先生も驚くほどの上達ぶりを見せるレイナ。やるね。結構汗も、はい、多分 1.5 リットルは飲んでる。飲んでる。飲んでる。楽しい。素晴らしい。やばい。やばいの。ハマった。ハマりましたもん。